チャプター3、続きやっていきます。来た、ローム丘陵のからくり屋敷。ちょっと濃ゆいダンジョンが、これはハードモード限定のダンジョンになります。どっちだ、こっちが下かな。ここはなわけわからないんですけど、私の前のメモがあるので多分大丈夫でしょう。はい、サレルの実験場あとよりはぐだらないと思う。ローム丘陵のカラクリ屋敷、かつて人体実験を行っていたカラクリ氏が住んでいた和国風の外観を持つ大きな屋敷。屋敷の主たるカラクリ氏が処刑され、今では住む者がいないはずの屋敷から現在も不気味な歯車の音が聞こえてくる。超不気味じゃん。超不気味だわ。すごい和風、ここもまあかっこいいっちゃかっこいいんですけど、ごめん、ちょっとあれだけやらせてくれ。カウンターをつけさせてくれ、せめて。忘れてた。いつも通り、いつも通り、あ、ちょっと天空の下に、さあ見て、このここのこの広いとこよ、ここ。まあ行けばわかるんですけど、ここやばいんですよね。あの小部屋がめっちゃあって、まあいいやってとこです。はい、とりあえず下に行ってからいいんですかね。さあ行くぞー。すごいかっこいい、見た。ここは一種類だけですね。こいつだけなので容赦しねえぜ。さあ、あのリュウゼをねちょっと後ろにしてみました。ちょっと模様替えをしました。はい、私普段こっち派なんですよ実は。クールダンセル、どうでもいいけど、いいねいいね、いけ。これが俺の最高の技だ。オーリー、俺が最高の技だ。ビューティーブレイク、弱いが悪くトス稼げるやつですね、これも。あ、ジェラドもやればよかった、せっかくだし。やべ、さすがにレベル1はちょっとまだ無理だったわ。あれれ、あ、リュウゼでいっか。魔法じゃない魔法じゃない、さすがにダメでしたね。ユニオンバーム使おう。あれジェイク、ジェイク、これジェイクか。まさか、しゃあない。で、なんだっけ、スプラッシュつけてるのでピョンピョンって。あー、またかよ、残念だ。よかった、くらえ。よし、危ねえ、レベル1怖い。魂の束縛はついに、この場にとどまる言葉りはもうない。1セントで1レベル上がんないか。バスタードソード、マスタードソードは片手両手持ちのいずれの扱いも可能な条件。あー、まあ強いけど1回攻撃しかできないのか。最高。
強いな。かっこいい。ここ面白い。歯車回ってましたね。死の先を行く者たちよ。3体これは強敵ではないのか。行くぞ。クールダンセル。シンが飛んでる。もう一回行くぞ、斎藤。これが俺の最高の技だ。ジェクさんちょっとね、トイレ近いんですよ。トイレが。ギルティーブレイク。ゼロでもやっちゃおうか。別れの言葉でも言った。なんじ、美の祝福賜らば、我その至宝、シオンの鎖につなぎ止め。アブソリュートゼロ。いやーかっこいいよ。見たか、また杖壊れた。暴れ足りねえな。さっさと次に行こうぜ。魔法も変えよう、セットアップ変えよう。期待してたな、マジで。ほら、エレメントセット、まあ4つあるから。ちょっとまたもう一個やりたいんですよね。バーストに戻します。早かった。ファーストエイド、ファーストエイド、サバイバル欲しい。弱い、マジで打たれ弱い、非常に。とりあえずこれでピンクさんレベル2頑張ろう。辛いね。そう、すごいすごい、かっこいいよな、雰囲気かっこいいな。ちょっとビビりながら言ってるけど。死の先を行く者たちよ。容赦しねえぜ。さあ、どんどん行くぞ。ファースト、やっ、やっ、やっ、じゃあ我こわれ、いざなうは少年への儀式、祖に捧げるは限定の法要。イフリートキャレス。できた、焼きキャベツ。これは新橋じゃ。新橋でもない。壊れなかった今回。ナイスナイスナイス、いいじゃん。よし、よし、あれまだ来てた。食らうかよ。倒したと思ったのに。出会った相手が悪かったな。かっこいいな、かっこいいんですよ。そう、ジェイクさんめちゃめちゃかっこいいんですよ。あんまり使ったことないけどね。なんだろう、旧兵ってあんまり使わないかもしれないですね。あれに行ける？なんででも下に行きたい。あれ、これで下に行けるのか。何のどこにいるの。あー、いや、待って待って、右に行けるな。あ、ここか。わかりにくい、わかりにくい。こっち側に行ける？よいしょ、いけるな。おお、すごい、かっこよ。天空の瞳、すごいすごい。確かにハードモードで竜宮洞窟なくてもいいなって感じで、こっちに負けちゃうな。豪華すぎる、こっちが。おお、なんだなんだ、下水か。なんて屋敷だ。死の先を行く者たちよ。容赦しねえぜ。行くぞ。バースト。やっ。くれ。ほいや。これが俺の最高の技だ。オーギー。ギルティーブレイク。かっこいい。トイレ行ってきて。次の標的は誰だ。
ねえ、危ねえ、危ねえ、危ねえ。レベル2だからな。しょうがないな、これ。しょうがないわ。やべ、外れちゃう。てめえの顔を見飽きたぜ。奥義。ファイナリティブラスト。強すぎる、強すぎる。アリューゼマジで強いわ。割と楽しかったぜ。通じるものか。隠して隠して、よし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 。危ない危ない。バースト。やっ。目が飛ぶ時間なんだから。行け。その身に刻め。真理。ニーベルンバレスティン。もう決めまくりだな。あるべき場所に帰れ。魂の束縛はついに。この場にとどまる言葉りはもうない。なんだろう、ただのこバスタードソードと獣の牙。意味もないな。よし、すごーい。あ、そっちはいけんじゃない？おあ、青い、このアデプトイリュージョン、ゲームスキルなんですが、なんだっけな。来た来た来た、魔術師系ですね。自らの幻影を作り出して攻撃を回避する。発動確率はスキルレベルに比例すると。これはでも別に、いやー、また出てきちゃった。リトライしないよ。リトライしないけど大丈夫かな。ちょっとちょっとちょっと、大丈夫かしら。大丈夫。アデプトイリュージョン、すみません、やりません。装備とかでもできるから、そのゲームを作り出す系はわざとやらないでいくわ。ごめん。ガッツ、あ、来た。これはね、もうチートスキルですね。来たー、ガッツ。ガッツはですね、コード不能に至るダメージを受けても DME が1点値だけ残る。発動確率はスキルレベルに比例するというわけで、後半はほとんどこいつに頼る形になると思います。強すぎるんだよこれ。前半はあのファーストエイドとキュアコンディションでいくんですけど、後半は多分ガッツともう一個の、スキルがもうめっちゃ強なので、それでやるやってると思います。もう嫌な、嫌ほど見ると思うんで、はい、嬉しいな。ガッツこっか。ナイスナイス。よし、でいこう。分かりづらいか、上か、上で戻っていって、ここ？オッケー、ここ？あー、微妙に空間行ってないけど、まあ大丈夫かな。ここ上行き止まりか。そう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 。ってことは左だ。ここの上だな。どうなってるの？左はいけない、右か。すごい、かっこいい。やっやっ。ビビってる、ビビってる。やっ、死の先を行く者たちよ。相手にとって不足はない。いいね。バースト。くらえ。やっ。てめえの顔を見飽きたぜ。奥義。仲間外れに。ファイナリティブラスト。黙って消えろ。強っ。強い。ただまあ CT 重いんだけどね。あんなに溜まっちゃうからあるよぜ。いや。ラード前でもいいかもしれない。
悲しいなこれ、悲しすぎるよ。アイテムは4回は使えるか。こんな使うことになるとはな。次死んじゃうかもな、倒せなかったら。バースト。大丈夫かな。くらえ。ダメか。やばいな。あ、よかったよかった。あれクリア兵器。あ、危ない危ない危ない。あれは絶対効くのか。スプラッシュってそうか。バーストオラオラ早く出してありがとうありがとう。バーストよっ、さあ見せてもらいましょう。これが俺の最高の技だ。奥義ゲーティーブレイク。かっこいいな。次の標的は誰だ。絶好の力かな。インペリアス。あ、下がった下がった。麻痺か。凍結毒。3まであれば、あ、何だけ、こんだけあれば、あ、ガッツ。いや、でもまあレベル上がれば死ななくなるだろうと思うんだが。あ、下がる下がる。頑張って。みんなつけてるよね、あと。オッケーオッケー。よし。血が少ないからな、ここは。やっ！はい、出てきた。はい。死の先を行く者たちよ。舐めてんじゃねえ。俺を誰だと思ってやがる。ちょっと反撃技を変えたいな。トライスティンガルってデストレインフレイムにしたいな。広いところに出ます。行くぞ。壁に文字が書いてある。この先危険。移動すると部屋が回転する謎からくり。命が話題の片道切符と。賢者は引き返せ。命のいらぬ愚か者のみ進むがよい。愚か者にこの巻物を授けよう。巻物ありて先に進めぬは真の愚か者なり。巻物を開くセレクトボタン。ほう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 。回転部屋のみ入れると。開けて。いきますか。早速見よう。これだ。これが、カラクリ部屋ですね。で、5×5 の、部屋になってるんですけど、これがですね、行ってみればわかるか。1個部屋を移動すると全部が回転するんですよ。確か下だったかな。最初下で、なのでこれで、右か。
流れてるのね、これね。よいしょ、上がれない。上がれない。待って。右に行きたい、私は。やべ、出てきた。あれに当たるとやばいんだ。そう、待って。これどうやって上がればいいんですか。あれに当たるとね、入り口戻されちゃうんですよ。待って。あ、そう、落ちちゃった。ちょっと待ってくれよ。あ、やばい、落ちた。あー、わけわからん、もう。待って、入り口から。ここからもう行けないよね。あー、落ちる。あれ、こっからさ、ジャンプしなきゃいけないってこと？ほっ。いや、無理でしょ。はっ。あ、こうやっていけるんだ。これでいけるか、でも。どうなんだろう。一回、失敗したけど。ダメだな、多分。これ、ちょっと待って、やり直す。やり直します、私。掴めるか？できればね、はしごちゃんと掴みたいんだ、私は。あ、やばい。あ、やばい、やっちゃった。ダメか、これ。これダメか。あ、違うか。ここ来たら上か。上かよー。はしごに、あばあばあ。登りたい。あー、さあ、やっていきましょう。これさ、行く場所わかってるんだけどさ、操作が難しくて。いいよ、これ。こうした。OK。下行ったら、右です。覚えてきそう、なんか。何回かやってる。うまくいかなくて。落ちちゃったりするんだよ。景色すごい綺麗だけど、どういう仕組みなんだ？すごい、ここも。よし、横行って、ここも横。いいな、地上、こう足ついてるの安心するわ。よし、で、ここ来たらどうやったら安定してはしごに登れるのだろうか。はい、あぶねー。上、ここで上だ。ただここは一方通行なので、ここが上だ。ここ、はい、左、ここもジャンプでいけるかな。さあ、上だ。行くぞ。しばらく上りの、まあ、上に行くってことはいつか下行くからね。まだ地獄の落下が。やだな。こっちが右か。ここは渡っていける。ジャンプが届かない。はい、よし、ぶら下がっていけると。よし、で、ここに来て、ここが下だ。何回もここをちょっと失敗してるんだけど。はい、あっ、オッケー、ナイスー。ああ、もうまたちょっとだよ。あとちょっとだべ。フィニッシュした。あとちょっとだ。やったー。これいける、いける。あ、ラストっぽい。やっとつけたー。ちょ、ぶら下がってく、これ。端っこ来れたよー。着いたー。もっと欲しいぐらい。あ、敵が。死の先を行く者たちよ。よくやった、エインフェリアたち。
生きてレベルが上がってくれた。レイク2930あればなんとかボスいけるかしら。どうだろう、ガッツつけとくか。サバイバル、あー、なけなしのサバイバルと。君これでいけるかね。もうボスだと思うんだ。バルキリもちょっと減ってるけど、減ってれそう。さあ行くぞ。あ、セブンしとこうかな。さあ行きましょう。おー、獣だ。造形師は競争の果てに作り出したのがこの魔物なのか。これも作り出したものなのか。あ、そっか、キマイラだもんね、これがね。生きた証となる遺作がこれでな。救われるな。我と共に生きるは霊言なる勇者、逃げよ。シビレクだ。やっぱりこれやばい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 。うわやばい、ミスだし、しかもピュアコンディションが超大事なやつですね。あれ、止まっちゃった。止まってしまいました。動いてるようで。フリーズ。嘘でしょ。あー、ちょっとこれ、ちょっとこれ。やり直しまーす。はい、テイク2。セーブしといてよかった。セーブすべきだ、そういえばこのゲーム。あれですね、実況撮ってる間に何回フリーズするかちょっと見ものですね、これ。あの、パート1とかで言ったと思うんですけど、我と共に生きるは霊言なる勇者、逃げよ。めっちゃフリーズ多いんですよ。わわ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 、地獄。地獄これ。なんか直すのアイテム持ってないよね。持ってないよね。エリクサーとかまあいいね。死んだから死んだからいいや。はい、やってみましょう。頑張れ、来る。最悪。痛いな、だいぶ痛い。生きてるか、まあ生きてるか。もう一回ぐらいこの攻撃、ちょっと痛いけど。しかも外した。いてー。あ、戻った戻った。危ない危ない。エラプラムスやるか。あ、ミスミスミス。あ、頑張ってみんな。よしよしよし、エラのナイス。やばい、結構。今のやつやばいんですよ。3デックってやつで、3回攻撃なんですけど、毒とフリーズと効果があるやつなので、かかっちゃうとやばい。重いな、キュアプラムス。 CT が重いんだべ。重い。いけ、止まった。いけいけいけ。これが俺の最高の技だ。いけ、斎藤と。オーリー、これでも行ってきて。ギルティーブレイク。バルキリ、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 バルキリ。敵もなかなかやる。その身に刻め、真意。いけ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 。ニーベルン・バレスティン。まだ息があるのか。いけるぜ。てめえの顔を見飽きたぜ、奥義。ファイナリティブラスト。次はてめえの番だな。アンリレイソン。いてててて、これも結構痛いな。なかなか強敵なんだけど。くらえ。いや。いや。はあ。呪われてる。
てか呪いの効果覚えてない、なんだっけ呪いの効果覚えてないし、ジェイク死にそうだし、まあでも頑張って、やっくらえ、ほうたぁ、やっいけるか、これが俺の最高の技だ、決められたな、王子、あー弱いゲーティーブレイク、とりあえず使える人いるやと、まあいい、どなたか、もう一度行くまでだ、いなかった、あ、ジェイク、それなら、さよならだ、さよならだ、ジェイク、何回やってんだこれ、あ、ちょっと忘れたな、いけるいける、よし、ひどいなこれ、これでは腕も鈍るというもの、いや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 、あんただいぶ死んだからね、何も稼げなかった、必死すぎてあのね、呪いは引き継がれない、あ、呪われてるじゃあ呪われてる呪いってなんだっけか、呪いって何ですか、 HP 回復できなくなるのかな、呪い、はい、呪いはですね、ああこの感じか、亡霊が取り付いて装備の変更ができなくなるらしいです、でもそんだけなのか、あんまり、あ、魔法でも解けないんだから、いい、そっか、へぇってことはだ、このキュアコンディションをマックス上げればいつか回復できるよねこんな、そう、スローとか意味ない、こっちに変えとけばよかったマジでもう意味ないよ、なんかしかもいろいろ、いろいろあれだわ、あげたこここあげといてあげよう、セットアップをしてるもんね、こっちもあげとこ、もうもうもうあげとこいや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 、マジナメプだわ、ほんとに、あ、でも基本ナメプなんで、ほんとすいません、もう300もあるのかな、300どこか、ね、呪われちゃって、さあ、明けは宝、お楽しみのお宝タイム、あ、ゲイミラージュローブ、これ欲しいですね、ちょっと、もらっちゃいましょう、じゃあ、あー、タイマの鏡、もらいましょう、ふう、終わったー、あー、イベント経験値とか使ってもいいんだよな、そういえば終わってから言うけどしょうがないしょうがない、装備でミラージュローブ、あー見たいだけなんだ私、でもこれこれこれ、常に本体の原因が現れ、ブレているかのような錯覚を引き起こすローブ、回避率が非常に高くなるというわけで、後々呪いが取れたらゼラルにつけてみようかな、で、タイマの鏡、タイマの戦いで魔女の術法を跳ね返したとされる鏡、 50% で魔法の威力を倍にして相手に跳ね返すことができるというわけで、これは便利ですな、すごい、魔法を受けちゃって弱い人、ジェイク、うわ、あれつけてるな、めんどくさい、変える、マリューゼ、まあ、アリューゼか、まあ、HP 高いからまだいらないけどな、もうおとりになってもらいましょう、ごめん、呪いがほんとかわいそう、あ、大
変だったな、なんかここ短かったんだけど大変だったな。で、帰りは多分こっから出れば、ああ、すごい、さあここに戻ってきてると思います大きいところをね、すり抜けて、はい、ここに戻ってきてます。カラクリも大変だった、すごく操作がはい、というわけで以上ドーム丘陵のカラクリ屋敷でした。